強い会社は負ける直前まで自分が何に負けているのかを見誤ることがあります。ノキアの敗北は製品だけの物語ではありません。問題は戦場が変わったことにいつ気づけたかです。かつてノキアは世界の携帯電話市場を支配していました。しかし、支配していた市場でさえ見方が古くなれば守れません。強さは戦場の変化を自動的には教えてくれないのです。ノキアを倒したのは誰か。そう聞けば答えはアップルだと言えます。しかし、このチャンネルで見たいのは勝者の名前だけではありません。ノキアは何を見ていて何を見落としたのか。このチャンネルでは現代の企業戦争を戦略古典で読み解きます。最初のレンズは36系です。ただし、ここで終わりではありません。今後は孫子兵法、スタートアップ分析、新規事業、M&A、プラットフォーム競争にも広げていきます。もう一つ、近い時代の企業戦争を見てみましょう。オープン AI の5日間の騒動です。CEO の解任、社員の反発、マイクロソフトの動き、そして復帰。ニュースとしては一連の出来事ですが、戦略として見ると力の構造が一気に動いています。オープン AI 騒動は CEO 解任だけの事件ではありませんでした。取締役会、人材、マイクロソフトの資本とクラウド、AI プラットフォームの技術と顧客、複数の戦場が同時に動いていました。ニュースは出来事を語ります。戦略はその下にある構造を見ます。数日の間に交渉力は反転しました。取締役会が決めたように見えた事件が、人材と提携先の選択肢によって動き直した。表に出たのは復帰のニュースです。しかし、本当に重要なのは、誰が次の選択肢を持っていたかです。私たちは普段、競合分析、ポジショニング、ガバナンスといった言葉を使います。それらは必要です。ただし、多くは何が起きたかを整理する言葉です。次に何が起きるかを読むには、依存、誘導、戦場、退却といった別の言葉が必要になります。ここで、あなたが2007年のノキアの戦略担当だったと想像してみましょう。スティーブ・ジョブズが新しい製品を発表します。音楽プレイヤー、電話、インターネット端末。あなたなら何への対策を準備するでしょうか？音楽プレイヤーなら iPod への対策。電話なら通話機能への対策。インターネット端末なら通信機能への対策。3つに見えれば3つの対応策を考えるのは自然です。しかし iPhone が変えたのは3つの製品ではありませんでした。1台の基盤です。音楽、電話、インターネットが一つの体験として結びついた。ノキアが見ていたのは製品でした。アップルが変えたのは戦場そのものだったのです。さらに、その後のアップルは端末だけでなく依存構造を作っていきました。写真、音楽、アプリ、AirPods、Apple Watch、健康データ。一つ一つは小さく見えても、つながると抜け出しにくくなります。これは好みの問題だけではありません。選択肢を変える構造の問題です。ここで古典の価値が出てきます。古典は昔の話を暗記するためだけにあるのではありません。出来事に名前をつけるためにあります。状況があり、行動があり、結果があり、それに名前がつく。名前があると事件は再利用できるパターンになります。戦略の名前は善悪の判定ではありません。相手を褒めるためでも責めるためでもありません。同じ構造を別の時代、別の業界で見つけるための道具です。名前があるから次の一手を議論できるようになります。36系は競争の動きを6つの状況に分けてみます。優位にいるとき、相手の力をつかむとき、
攻め方を変えるとき、混乱を機会にするとき、連合を作るとき、そして負けている場所から戦い直すときです。このシリーズでは、まず36形を一つずつ現代企業の事例で読みます。ただし、チャンネル全体ではもっと広い戦略古典を扱います。孫子、兵法、スタートアップの競争、新規事業、M&A。目的は古典を飾ることではありません。今の競争を別の角度から見ることです。例えば、優位を広げる動きがあります。相手の力を使う動きがあります。正面衝突を避け、戦場を変える動きもあります。企業競争でも、これらは形を変えて何度も現れます。逆に、混乱を機会にする企業もあります。連合を作り、競争相手を孤立させる企業もあります。そして、負けた市場から撤退し、別の市場で戦い直す企業もあります。開脚は必ずしも失敗ではありません。次の戦場を選び直す戦略でもあります。経営者や事業責任者にとって大事なのは、相手の動きに名前をつけることです。単に、競合が強いと言って終わらせない。相手は何を仕掛けているのか。こちらは攻めるのか、守るのか、戦場を変えるのか。投資家やアナリストにとっても同じです。数字に現れる前に行動が先に変わります。採用、売却、提携、経営者の発言、規制への対応。それらの動きに名前を付けられれば変化を少し早く読める可能性があります。次回は最初の一形、満点化解。ノキアは何を見ていて何を見落としたのか。アップルが見せた3つの製品という言葉に答えの入り口があります。最後に、あなたの会社や業界について考えてみてください。今起きている競争の動きにどんな名前をつけますか？攻めるべきでしょうか？それとも戦い直すべきでしょうか？コメントであなたの見方を教えてください。